はい、酒好きな俺の飲酒動画始めていきたいと思います。はい、久々です。今回はサントリーのビターローストビールです。これちゃんとした生ビールですね。天然水 100%。アルコール度数 5% の限定醸造。英国産ローストバッグが一部使用。始まった。限定醸造ですね。生ビール。サントリー。これが確か、コンビニで売ってた気がするね。コンビニで、220円ぐらいかな。喉乾いた。乾杯。若干あれですね。まあ、色からしても、ちょっと、黒っぽい。ちょっと苦め。というか、香ばしい。美味しい。美味しい。ちょっと苦め。香りも香ばしい。あ、これ美味しいわ。ビターホップ 100% 使用によるしっかりとした苦味と、英国産ローストバクが一部使用と、デコクション製法。このデコクション製法というのが、糖化。砂糖の糖に、まあ、糖化。工程で麦汁を煮沸する製法となってますね。あ、美味しいですね、これね。これ美味しい。まあ、苦い。あ、でも、まあ、苦いかな。すごく苦いというほどでもないですけど、苦い。若干ね。あ、これは美味しいですね。ワールドビール世界、なんだ。また、ビール、地ビール、世界のビールという、サイトだと、コクが四つ星、喉越し二つ星、苦味四つ星、甘み三つ星、総合評価四つ星と。この人はね、このサイトの人はね、なかなかで四つ星をつけない。まあ四つ星以上つけないっていう、結構、まあ辛口の人なんですけど、四つ星つけてますね。注いでみると色は赤みのある琥珀から銅色。口に含むとホップに香ばしいローストバッグの風味が感じられる。コクと苦味が強めです。アロマはほんのり爽やか。ホップに香ばしいモルト。飲んでみるとホップとともにブラウンシュガーのような香り、香ばしいモルト風味が広がり、後味には苦味が強めに残ります。見た目の想像をしっかりとした味わいながらも重たさをそれほど感じさせません。だって。すごい、すごいこと言ってるけど何を言ってるか全然わからない。もはや、すごすぎて、すごすぎて何を言ってるかわからない。
これうまい。なかなか苦い、香り高い、うん、コクがある。三段活用だな。まあ甘みはないでしょ。うん、香りも強い。これは美味しいですね。普通にね。あ、っていうか、よく考えたら今日あれじゃん。あの、新潟の、あの、あれだ。酒の、新潟。なんだっけ。新潟のさ、酒のさ、日本酒のほら、あるじゃん。あれです。今日。そういえば。はい。ってことで、今日3月16日。確か15と16だったはずね。日本酒の。新潟米の、なんだっけ。忘れちゃった。コク4、甘み2つ星、香り4の、おすすめ4。これ美味しいです。香り強め、コク強め、苦味強めの三段活用ですね。ということでご視聴ありがとうございました。